これからが本当の勝負だっていう強い気持ち。正式に決定しましたので、この度、一アマチュアボクサーとして認めていただけることになりました。日本、ボクシング連盟の、前、政権の時には自分はアマチュア登録を認めてもらえなかったのですが、この度新しく内田会長、菊池副会長、あと日本ボクシング連盟の皆様のお力のおかげで、この度アマチュア選手として大会あとに出場することができました。本当に自分は今すごく興奮しておりますと同時に、これからが本当の勝負だっていう強い気持ちを持って、まあ、ここからが本当に厳しい戦いにはなっていきますが、自分を信じて、あとボクシングの普及と発展、あとプロとアマの交流をこれからも内田会長にぜひ引き続き頑張っていただきたいと思っております。リオ五輪からプロボクサーも解禁になりましたので、もし機会があるのであれば東京五輪に、プロボクサーを引退して一アマチュア選手として予選選考会から出場して、その日本代表の切符を勝ち取るその舞台に、立ちたい、勝ち取ってその舞台で戦いたいという思いがずっとこれまでありました。アマチュア仕様の体のキレを取り戻すためのトレーニングを積んで、来年の戦う時までにしっかり研ぎ澄ますトレーニングを今しています。なので本当に同じボクシング競技ですけど、本当別競技ぐらいの違いがありますので、まあ、自分はそこをしっかり自分でその学生らたちとスパーリングだったりその練習をよく見て観察をしながら自分なりに試行錯誤を繰り返して挑んでいきたいと、はい、思っています。